心も体も大満足開運ツアー。自然を感じてフラ国枝先生のカレーライスが食べたイエーイ。ぶっちぎりの1位がかえ先生です。というわけで今回はプレゼン企画で選ばれたかえ先生企画、国枝先生と行く開運ツアーに密着。これを見たら開運間違いなし、最高の一日の様子をご覧ください。どうぞ。国枝先生と行く開運ツア出発しております。バスの集合場所まで車を走らせてます。予定より10分遅刻で。おはようございます。おはようございます。今日もお願いします。ありがとうございます。どんどんバス乗ってきます。アシスタントちゃんと赤着てますね。偉いわ。目立つようにでさ、はぐれる人が少ないように。はい。ラストは。ゆっくりで大丈夫ですよ。のぞみちゃんとかなえちゃんです。定時出発ご協力ありがとうございます。みんな楽しくお話ししてくれてます。イエーイ。朝からテンション高めです。8時とは思えない。福井北インターです。ふみちゃん先生とみかちゃん先生が集合です。晴れてきました。すごい素敵な空。イエーイ。かい先生お手製のしおりです。裏も見る？裏も見る。作ってくださいました。イエーイ。見て見て見て。おやつの金額は決まってません。カルピスも OK です。イエーイ。ありがとうございます。自己紹介を兼ねて自分のアピールポイントを言っていたことずつお願いします。それではどっちからかえ先生とふみちゃんとじゃんけん。最初はね、じゃんけんファイ。あいこでしょ。はい。先生から始まります。先生から。おはようございます。今日は私のプレゼンの企画に参加していただきありがとうございます。ありがとうございます。こんなにたくさんの方が参加してくださってまさか実現するとは思っていろいろと今日一日皆様とご一緒に行動させていただいて、また私の良いところを見つけていただけると嬉しいかと思います。小旅行みたいな気分で行けるので、ワイワイ皆さんと楽しく行きたいと思います。アピールポイントは、よく食べること、よく笑うことで、角には吹きたるをモットーで生きております。よろしくお願いします。お願いします。自己紹介みんなありがとう。なんか持ってきてくれたお菓子がどんどん回っていきます。ありがとうございます。したいと思います。そしてその前に皆様にお渡しした紙袋を皆様への参加景品でございます。一つだけ私からのプレゼントも入っておりますので、どなたか一人に皆さん一斉に開けてもらえるといいです。はい、行きます。開けます。オープン。4、3、2、あれ1。カルピスだ。カルピスとふみちゃん先生が当たりました。カエルマンちゃん
今日は開運ツアーということなので、私なりのこれにこだわっている神社の参拝方法とお伝えしながら、今日の彦神社、姫神社でたくさんの、なんと今日は仏滅らしいですねですが、そこを開運に変えるのが私たちの力です。そうでということで、皆さんに彦神社、姫神社でたくさんのパワーを持って帰ってもらってですね、実は明日が本当はとってもいい日なんです。あなので結局今日の開運を明日につなげるという形で、たくさんのパワーをお持ち帰りいただけるよう、皆さんと一緒にね、真摯に神社に参拝したいと思います。ご協力よろしくお願いします。出雲大社とかもっと大きいところで言うと、伊勢神宮なんかは6礼6拍手6礼とか8礼8拍手とかって言って、数が全然その場所によって違うんですね。で、私たちはいつも増加三振のために3礼3拍手を徹底しております。なので、もし今日ね、自分の参拝方法もあげなくてもいいですけど、もしやってみてもいいよっていう方がいたら、ぜひ3礼3拍手、そして若狭彦神社です。こちらで合流のお二人です。第一到着点、若狭彦神社です。イエーイ。狛犬さんにご挨拶して鳥居をくぐります。本当だ。これが二の鳥居と言われてるらしいです。夫婦杉です。お水で清めます。おつに戻ります。いや、そこ若狭姫神社に着きました。先は彦さんに行って、こっちが姫さんです。うわー、すごい。皆さん続々と入っていきます。おー、すごい。かっこいい。なんと開きました。珍しいです。ラッキー。皆さんにもいいことありますように。もやもやが見えたそうです。もやもやが見えるのでね、もうずーっと上がってくんだけど、なんか綺麗な人は割と何にも上がらないんだけど、割とわわわーっていう人も何人も固まってるから余計に見えるんだもん、ね、見えたみたいです。今日は花水木のハワイ語版かあれというこの曲の説
説明はまたさせていただこうと思うんですがね、とてもいい曲なので、来年の発表会では皆さんと一緒に踊りたい。やったー、このメンバーで。ぜひぜひよろしくお願いします。たくさんお買い物するところもあるそうです。どんどん開発されていますね。はい、今日のランチの場所です。いやー、素敵。あー、美味しそう。魚の皆さんですか？あー、素敵。色合いがいいですね。バーイエーイ。キッズはどんな感じ？豪華だよ。あ、すごーい。すごいすごい。芝生の状況チェックです。ワークショップは実は外でします。芝生の上でさせてもらいます。うわー。レッスン後はちょっとお買い物とかね。お買い物です。なんか食べてる。バスに4時に。定時出発にご協力ありがとうござい